私は死んだ。原因は失血死だと思う。けど、ここから弥生姫ではなく、案件として冥界を生きるようになるの。ねえねえ、この子がそうじゃないかな。え、人間の姿を保っている、間違いないだろう。ゆゆ子様は下がっていてください。いいでしょ、私も気になります。なんか騒がしいな。でも珍しいね、こんな女の子が姿のままやってくるなんて。確かにそうですね、でももったいないですね。あと数年生きていれば、偉人にでもなってたかもしれないのに。騒がしいな。あれ、ここどこ？あ、起きたよ、陽気。だから離れてと言っているだろう。あ、あなたたちは誰ですか？私は西洋寺ゆゆ子、よろしくね。一応この冥界を統括する姫様だ。冥界？そうそう、あなた、現世で死んじゃったのよ。覚えてないの？いや、痛みと疲労で眠たくなったから、そのまま寝てたんだけど。ならそのまま息を引き取ったんだろう。そうか、結局私、死んじゃったんだ。のんきなやつだな、本当にこいつを六名王に入れるのか。ああ、今はちょうど一人成仏したから席も一つ空いている、何の問題もないだろう。あの、六名王って何？というかあなたたち誰？失敬、ゆゆ子様だけしか挨拶してなかったね。我はこの冥界を統括する六名王の長を務めている、元王、だ。冥界を統括と言ったが今はそこのゆゆ子様が全権限を持っているんだがな。まだ冥界に来て日にちも浅いからまだ見習いってところだけどな。まだ1ヶ月も経ってないけど一応統括してます。へぇ。で、我がこのゆゆ子の教育担当を任されている、六名王第二王、コンパク陽気だ。我と元王は六名王を作った二人でもあるんだ。と言っても六名王の歴史など、50年くらいしかないのだがな。ということは、その50年前までは無法地帯だったってこと。その通り、だから冥界の魂の中でも強い魂を持つ者を集めて統括したのが、六名王の始まりだったんだ。その時に我は元王に誘われたんだ。貴様は半人半霊だからどうせずっと冥界にいるだろ。って理由で。実際その通りだったではないか。他の魂はすぐに成仏してしまう。ここ数年は王の交代が早かった。数ヶ月前は五王の読女さんが成仏して、昨日三王の札田が成仏しちゃったんだよね。で、私が来る前に五王の枠に一司令君が入ったから、今日あなたが六名王に入ってくれると助かるな。すごい入れ替わりだね。ほんと。魂とはそれほど、脆いのだ。だが維持するのは難しいことではない。そうなの。ここにいたいという気持ちがあれば成仏することはないのだ。成仏する者は次の人生を歩みたいと願い進んだものだからな。だからもし、特に次の人生を考えてないのだったらぜひ冥界の治安維持に努めてほしいんだよ。今だったら私が採用した六名王第一号として特別待遇してあげる。六名王だと大体56人目くらいで、ゆゆ子政権になってからは一人目だな。無理やり話を進める連中だ。嫌なら断ってもいいんだぞ、娘。冥界なんて次の世に生きるのを待つ場所だからな。私、やってみようかな。生前は武士長をやってたから、指揮を取るのは慣れてるし。ぜひやってほしいわ。嬉しいな、この冥界で私と同じ年くらいの女の子がいるなんて。そうだな、では君は白玉楼周辺の地域を統括してもらおうか。こら、いつまでもそんな大事な話をこんなところでするな。やるなら白玉楼に行くぞ、六名王は遊びではない、しっかりそれを娘に教えなければ。じゃあ早速家に帰りましょう。これから楽しくなるわ。待て、ゆゆ子、不用心に先へ進むな。では行こう、陽気を怒らせると面倒だ。これが私の六名王としての始まりだった。後に知ったのが、冥界では生前の名前を使わないらしく、六名王全員冥界王の名前を自分で付けていた。私は死んでからも、式不浮遊式の力を使うことはできた。とは言っても、もう元ちゃんがいない今、それを式不と呼んでもいいのか私にはわからなかった。だから私は、式不を暗譜に言い直し、得意分野だった暗闇に関係する名前に変えた。そしてそれをゆゆ子様やみんなに話したら、なら、暗闇を操る新六名王の始まり、という意味で、暗剣、という名はどうだろう、と、元王様に言われた。新六名王とはゆゆ子様が冥界で権力を持ってからできた六名王という意味らしい。聞けば、元王、という名前も、冥王の始まり、という意味合いで決めたらしい。こうして私は数百年間、六名王、暗剣、という名で冥界の統括と、ゆゆ子様をずっと支えてきたの。その間、数えきれないほどの、出会いや別れ、六名王を引退した陽気様がゆゆ子様の庭師になったり、多くの助言をもらいながら、こうして六名王を続けているうちに、最古の王、とか、古の王、とか呼ばれ出されてしまったりもした。陽気様は、貴様がまさかそのように呼ばれる時が来るとはな、ははは。
てお腹抱えて笑われた時には、すごく恥ずかしかったな。これが私の生前と冥界での物語。でも一つ気になることがあるとすれば、あの後、四季家はどうなったか私は全く知らなかった。お母様、私もお休みたいです。まだダメよ、あなたは四季家三代目の当主になる子なんだから強くならないと。ミオ姫、春乃はもう十分に抵抗したのだ。少しは休ませては。ダメです。四季家初の女当主なんだから、よその貴族の連中に馬鹿にされないようにしないと。そうか。わかった。この子を必ず、弥生みたいに四季家を守れる強い子に育ててみせる。それが今私にできる弥生への恩返しなんだから。お父様、お母様を止めてください。すまぬ、春乃、母には勝てんのだ。ふえー。あ、そうだ、でも最近とってもいいことがあったの。ってあれ。あ、目を覚ました。え、あなたが助けてくれたの。うん、あなたからは悪意を何一つ感じないんだもん。だから直してあげたいなってね。私の春の力、癒し、がこんなところで役に立ってよかったよ。でも、私は敵だよ。ちょっと甘すぎるんじゃないの。ヨウムから聞いたよ。あなたは本来、多くの魂から信頼されている優しい王だって。ねえ、六名王、アンゲン様。うん、案件でいいわよ、負けちゃったし。それに、あなた、霊波動を使わなかったってことは手加減してたってことでしょう。いや、それは霊波動を使う前にあなたにやられちゃっただけなんだけどね。とりあえず、悪じゃないなら私が倒す必要はないよ。でも、できれば私たちの邪魔だけはしないでね。そうなったらみんなに怒られちゃう。この子、普段はこんなにいい子なんだ。大丈夫、邪魔なんてしないわ。そもそも私はこの計画には反対だったの。昔から多くの魂と向き合ってきたからこそわかるんだけど、確かにしっかりした魂もいれば、全然そうじゃない魂だっている。でもそれを含めて、愛おしいと思うし、だからこそずっと転生をせずに六名王としてとどまり続けているの。だけど、今の計画はそんなみんなを変える、新世界用の決められた機械のような魂だけが作られる。そんなの、許せるはずがないじゃない?でも、私は六名王、従うしかなかった。ごめんなさい、あなたにはひどいことを言ったわね。でも、ちゃんと聞こえてたよ。痛みを与えないために五感を封じてるのに。って、今ならあの言葉が優しさから来ているものだって理解できるよ。それに、あなたがその計画を従っているのも、その魂たちを守るためなんだよね。なら、仕方ないよ。あなたは強いのね。普通はそんなに立ち向かえないよ。私にはどうしようもない双子の姉がいて。その姉がある人を守りたいからって、不器用なりに一生懸命頑張ってる。私はそんな不器用な姉と、姉が大好きで大好きで仕方ない思い人の世界を壊されないために、今こうやって戦ってるんだよ。そっか、大事なんだね。お姉さんもそのお姉さんの思い人の人も。うん、でも今はそれだけじゃない。大事にしたい空間がある。だからこそ私は戦うんだよ。そっか、話してくれてありがとうね。あなたは先に進みなさい。私はあなたたちと一緒に行くことはできないけど。大丈夫だよ。私たちでなんとかこの計画を阻止してみせるよ。だから案件はここで見てて、私たち、頑張るから。ええ、わかったわ、お願いね。そういえばあなたの名前は。四季、大花だよ。それじゃあね。頑張ってね、大花ちゃん。四季、大花。あの子、間違いなく、四季家だ。ちゃんと、継がれていたんだ。よかった。私のあの時の選択は間違ってなかった。久しぶりだな、弥生。ゲン、ちゃん。この数千年、まさかこの冥界でお主に会えるとは思わなかった。私もだよ、ゲンちゃん。そっか今はあの子についているんだね。ああ、だがあの子にはすまないことをした。大丈夫だよ、なんたってこの私を倒すほどだよ。きっとどうにかなるよ。変わらんな。お前は。ゲンちゃんこそ。ゲンちゃん。なんだ、弥生。私の大切な四季家を守ってくれてありがとうね。ああ、約束だからな。それじゃあ大花ちゃんのところに戻ってあげて、今のあの子にはあなたの力が必要なんだから。ああ、そうだな。弥生。どうしたの、ゲンちゃん。強くなったな。頑張ってね、大花ちゃん。応援してるから。私はそんな感じだったな。ひぐ、ひぐ。千傑ちゃん、なんで泣いてるの?いや、案件もすごく苦労してたんだなって思うと。それは千傑ちゃんの何倍も冥界で暮らしてるんだもん。それはそうだよ。
でも最近の6冥王は私が驚くほどの実力者揃い、私が第3王で落ち着いていられるのはみんなのおかげなんだよ。そうか。俺も早く暗元より実力をつけないとな。期待してるよ。よし、天界に着いたし、そろそろ気合を入れないとね。でもすごいねー。数百年前に天界に出張に行った時は3日かかったのに、今は1日ちょっとで天界に到着するんだねー。悪い、暗元、ちょっと待ってくれるか。どうしたの、鮮血ちゃん。よし、これでいいだろう。どうしたの、鮮血ちゃん。髪なんか切って。俺はまだ甘かったんだ。そんな俺との決別のために髪を切った。暗元、これから先は何が起こるかわからない戦場だ。覚悟はできているか。ふふ、それは私のセリフだよ、鮮血ちゃん。私はとっくの昔に覚悟はできている。必ず絶ちゃん、冥界の魂の仇を取る。よし、なら行くぞ。うん。ご視聴ありがとうございました。楽しんでいただけたでしょうか。ぜひ気に入ってくださった方はチャンネル登録お願いします。他にも再生リストで過去の動画をまとめているので、気になった方はぜひ見ていってくださいね。それじゃあ寂しいけど今回の動画はこれで終わります。次回も私たちの動画を見てくれるとすごく嬉しいです。それでは次回も、楽しんでいってねー。